5分でわかる、比叡山焼き討ち。5、翌年の9月、織田軍は再び比叡山を包囲しました。比叡山を包囲した理由は大きく2つあります。まず、1年前に浅井朝倉軍をかくまい続けたことです。その結果は僕が成立するまでの3ヶ月間、信長は焦りに焦りまくりました。もう一つは、僧侶たちの暴走です。彼らは仏門の教えに反する言動ばかりをし、それを恥だとは微塵も思っていませんでした。信長はこの2つを許すことができませんでした。1年前は将軍と関白の命で矛を収めましたが、ついに抜く時がやってきました。織田軍は比叡山に突入し、自社を容赦なく焼き払いました。また、多くの僧侶や女子供を殺しました。この焼き討ちで信長が鬱憤を晴らしたと同時に、延暦寺僧侶の問題行動が世間に暴露されることになりました。